でさあ、もうびっくりしたんだけど、誰かが屁こいたと思ったら銀杏踏んでただけだったんだよ。下僕臭いですけどね、銀杏って。あ、俺はうんこだったな、銀杏のイメージは。カラオケ開きましたよ。別に歌うなんて言ってないけど。何ですか？何歌いますか？別に歌うなんて言ってないけど。歌いますよね。何歌います？じゃああれ言っちゃう？あれの主題歌。東方アベンジャーズ。あれいいよね。面白いよね。東方アベンジャーズ。あれ面白いよ東方な。シネマズですか？東方シネマズ？ゴジラとかってん？うん、それのアベンジャーズって意味か？東方アベンジャーズ。東京リベンジャーズですか？ああ、東京、ああ、それそれ映そ画もアれ、ニメ東京もリ流行っベてますよね。ンジャーズ。うん、そうだね、歌そう、えるんで東す京リか？ベンジャーズ。東京リベンジャーズ歌えるんですか？すっごい見てるよ。俺、大好きだもん、あのキャラクターが。ドカベン。ドカベン？ドカベンが好きでね、一番。ドラケンですか？ああ、そうだ、ドラケン。うん。そう、かっこいいよね。山田なん裕貴。か、そうそう、くっと髪こうしててさ、タトゥー入れて、ドカベンかっこいいよな。やっぱ、ドラ大体ケン、ホドームラランだケン、もん。ドラケンです。大体ホームラン、ドドカラベンケンは。です。ドカベン。ドラケン。あ、今、ドカベンの話。ドカベン。大体ホームランだから、ドカベン。本当ですか？歌手名誰でしたっけ、あれ歌。ひげがつくんだよ知っね。てますよね。ヒゲダンですよね。思い出した。ヒゲダンスイズムだ。はい、そうです。ちょっと。あ、そう、合ってた？タイトル何でしたっけ？タイトルがね、クライベイビー。そうです。これですね。歌えるんです歌えか？る。めちゃくちゃ流行ってますよ、リベンジャーズ。いきますよ。悪いんだけどね、この歌は結構難しいっていう。言えました。はい、どうなんぞ。か噂によると若い子でもなかなか歌いこなせないみ確かたにい難な。なんしいか、かまあもし情れけない。ない話だよね、俺に言わすと。本当に歌えるんです歌えか？るね。すごい。いや、俺ドカベンが好きでね。大体ホームランだから。ドカベンの曲じゃない大です体よ。ホームラン。頑張れ、頑張れ、ドッカーベン。胸ぐらをつかまれて、強烈なパンチをす食ごらってよろけて、肩を並べうずくまった、横取りの雨にお前はにやけて、傷口が綺麗になるなんて嘘をつく、いつも口喧嘩さえうまくできない癖して、ご。冴えない冗談言うなよ。あまりのつまらなさに目が潤んだ。何度も青あざだらけで涙を流して、流して、不安定な心を肩に預け合いながら、腐り切ったバッドエンドに抗う。なぜだろう、喜びよりも心地よい痛み、ずっしりと響いて、濡れた服に舌打ちしながら、晴れ上がった顔見合って笑う。どうしゃわれだだれよ、誓いがあるよ。頑張れ、頑張れ、ドッカーベン。頑張れ、頑張れ、ドッカめーちベン。ゃくちゃ練習。山田太そう郎。なんですね。すごいですよ。めちゃくちゃ練習してきたんですね。いや、すごい、ちゃんと歌えてたんで。や、練習なんてしてないけど。だって、めちゃくちゃ難しいでしょ。出だしのさ、胸ぐらおーのところ多分取れないですよ。そんあなれ歌ね、った難ら。しいのでよ。すよね。やっぱね、頑張れ、頑張れ。胸ぐらおーです。頑張れ、頑張れ、ドッカーベン。違ったとかのところすごかったです。あれも難しいのよ。この曲はね、でもいい曲やっぱ。やっぱね、アニメの主題歌ってさ、やっぱそのアニメに合わせた内容の方がそういいですじよゃん。ね。結構でも練習するの時間かかりました？
練習してないから。アニメ見てるんですか。ね、どっち、ドカベン？ドカベン見てない。東京リベンジャーズ。あ、東京リベンジャーズは見てる。ドカベン見てないんですね。ドカベン見てない。漫画派だから。あ、すごいな、練習頑張ったんだなと。頑張れ頑張れドッカーベン、頑張れ頑張れドッカーベン、山田太郎。普通歌っていいじゃん。何度も青朝だらけで涙を流して流して、不安定な心を肩に預け合いながら、腐りきったバッドエンドに抗う。なぜだろう、喜びよりも心地よい痛み、ずっしりと響いて、濡れた服に舌打ちしながら、晴れ上がった顔見合って笑う、ドッカベンの夜に。地下あたりベンジン、次こそは打つぞ。すごい、ちゃんと練習してきたんだと思って、うん、感動しました。しっかり土砂降りのところ良かったですね。土砂降りのあそこ好き、はい、土砂降りドカベンの夜に。土砂降り歌えてた。歌えてたのに、いいんですよ、ドカベンに直さなくて。あ、ドカベン入れて。はい。